この戦、果たして勝てるものかの。どうにも悪い予感がするのじゃ。何を弱気なことを。両親とはいえ、一心様はご健在、源一郎様の弓も見事なものじゃ。加えて鬼行部様もおるではないか。おお、鬼は行部正隆様か。確かにあのお方と鬼影が共にあれば、大手門が抜かれるなど考えられぬわ。助か、せがれよ。若様を見なかったかの。せがれではない。伊之助、またそのような。そなたは、わしがおかしくなったというが、
さすがにせがれを間違えるわけなかろう。まあよい、せがれよ。この鈴をそなたに託そう。若様のことを案じ、作った守り鈴じゃ。この守り鈴を仏様にお供えしておくれ。誰ぞ、そこにおるのか。おう、その声、いや、まさかな。御神、我が名は野上伊之助、平田家の老頭だった。どうかそこのあばら屋の老婆の様子見てやってくれぬか。私の母なのだが狂ってしまい、もはや誰が誰だか分かっておらぬ。お主の母に会ったぞ、鈴を。もらった。そうか、礼を言う。母はその鈴をずっと気にかけていた。上事のように、仏様に備えろと。